はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルーシーです。信長の野望、ちょっとしばらく更新ができていなくて大変申し訳なかったんですが、続きをやっていきたいと思います。で、前回ですね、最後の方に今川にようやく媚びを売るということから貢ぎ物を送ってですね、一時的に敵対関係を解除することに成功しつつあると、まだ完全に、ね、成功したわけではないので、成功しつつあるという状況です。で、この間に朝廷外交を展開しながら、今川とまずは一旦結んで、武田領を侵攻していきたいなとすら思っている状況ではあります。ただ、やっぱり最終的には、ね、武田ではなく今川が相手になるかなと思いますので、武田に対しても、贈り物が贈れるチャンスが来れば送っていきたいなというふうに思っています。では早速続きをプレイしていきましょう。まず内政ですが、取引で木材をちょっとだけ買い足ししておきましょう。で、あとは改修系ですね。できるところは改修を入れていきたいですが、用地に余裕がないかとなると、出城、ここも無理かなとなると、これで一応この城自体は完成形にはなりますね。ここも完成かな。末盛城に関しては、どうしようかな。どっちかっていうと、末盛城に関しては、お金が不足しているからできないものの、規模を少し大きくしたいですね。で、あとは、最前線に当たる小谷は、どうだろう。ここは天守は3層までしか作れないので、いけるか、4層いけるね。ここも木材不足か、ちょっと木材が不足してるので何も身動きが取れないかな。交渉系はとりあえず今すぐしたいところもないと。で、連合も標的勢力武田にして誰を盟主にするかというのもあるんですが、今信玄の敵に回す必要もないでしょうと。密談は今川とは今結んでいきたいなとすら思ってるんで、ここもいいかなということで、じゃあ進めていきましょう。まず朝廷外交を早めるということと、今川との同盟を一刻も早く結ぶ、この2つかな。この信長にご命令を、収支をご確認ください。そしたらここで一旦取引で米を売りましょう。米は腐るほどあるので、米を売った金で、そうだな、まずは木材をちょっと厚めに買いましょうか。で、この上で回収ですね。さっき回収がうまく行き届かなかったところ、まずは規模をでかくしましょう。千利城の規模を第7段階までグレードアップ。で、犬山城に関してはこれ以上大きくはもうできないのかな。さっき確認しましたね。清洲も同じですね。で、大垣城に関しては、曲輪を三の丸まで増設しましょう。で、小谷は天守を4層天守。ここまでかな。木材がもうないですね。で、外交、朝廷外交は引き続き、もうあと1ヶ月ちょっとで100になりますね。で、交渉は、引き続きかな。よし、こんなところでしょう。とりあえずという意味で言うと、あとは陣所とかを築いて、少しでも兵力を増やすための人口増加につなげていきましょう。そうすると、まず武田を食う必要があるので、今川を対抗するために。侵攻していくとしたら、毛利と、これを見ると大友が毛利を食うのが早いか、今川が毛利を食うのが早いか、ちょっと微妙なところですけど、いずれにしてもだ、今武田と、北条がぶつかってるんだな。もう勢力としては、
大きいところで言うと、この南部、ただここはもう12万なんで知れてますよね。武田と北条、まあ、ここがどう決着するか。今川はもちろん一強ですからね。さらにそれに、大友が、まあ、追従してくるというところ。考えると、どうなんだろう。武田領に侵攻するには、少し兵力的にも厳しいかな。今川を食ってっていう順番は無理なんで、先にやっぱ武田を食い散らかした後、北条と組んで今川を食う。これが一番かな。そのためにやっぱ武田領への侵攻が必須だな。じゃあ武田領への侵攻のための拠点をどこにするかですけど、いやー、この島峰取られたの痛いな。やっぱり島峰ね。ここがあれば武田領にいつでも侵攻できる拠点として活用できたんですけどね。そうなると築城を考えた方がいいのかな。もし築城するんであれば、金がちょっとなくて今すぐ築城できないけど、次のターンで築城を検討しましょう。で、築城をするんであればという話ですが、まあ、ここもまた米を売っていきましょう。腐るほどありますからね。いや、腐るほどっていうほどがないな、米も。今、よくよく見てみると。ちょっと米も慎重に使っていかなきゃいけないかな。そうなると、道としては一応ここは通ってはいるんだな。道としては通ってるんで、ここどうかな。桜洞城を取るために築城するんであれば、ここかな。ここに第7段階の城を築きましょうか。で、外交贈り物は武田には送れないしね。で、交渉もまだ無理。じゃあ、工作の状況はというと、今川に対しては、まだもうちょっと時間かかるかな。そうだね。まあ、じゃあちょっとこのままなんとかやっていくしかないかな。で、武田自体は今やっぱり北条の方に全ての兵力を持ってっている状態になってるので、やっぱり武田だな、先に食うべきは。確認ください。となると、今川と同盟結んだらすぐにでも、築城にかかって補給するための活路というか、その道をね、兵站を確保しておきましょうか。だいたいこれでなんとなく戦略の道筋が立ってきたかな。こうすればいいかなっていうのがなんとなく浮かんできたので、なんとかなりそうな、そんな気がしてきましたね。
とは今川との同盟をいち早く結ぶところまで持っていくからな。表情を始めます。収支をご確認ください。今川とはまず6ヶ月間の同盟が結べる状態になったら、すぐに6ヶ月間の同盟を結んでしまって、すぐにでも城を築城しちゃいましょう。まあ、最終目的はやっぱりね、ずっと言ってますけど、今川を潰すところにありますからね。そのための一時的な同盟は致し方ないというところですね。で、福島正則と石川貞清、これは召し抱えましょう。今川ともね、信頼関係を結べるところまで回復しましたからね、関係が。そしたら早速今川には同盟を結んで、同盟が相になったらすぐにでも築城に入りましょう。で、武田領への侵攻。この信長にご命令を、収支をご確認ください。あとは真田、信綱、山岡、諏訪、全部が全部ってわけじゃないにしても、結構その離れてるね、いる場所が、密談対象者がね。これではあまり意味がない。さあ、これでだ、いよいよ築城ですね。で、さっきから繰り返し言ってるように、攻略のポイントが王道桜ボラ城からになるんで、桜ボラ城への、まあ、兵站を確保するという意味ではどうだろうな。どこに城を築くのがいいのか。今川領をやっぱり通りたくないんで、今川領を通らずに済むとなると、稲葉山城から、あるいは犬山城から出陣して、土田、鳥峰の島、土田を通りながら、進行するしかないかな。他ないよね、武田に通じる道は。この辺は全く開拓されてない未開の地だからね。郡上八幡があればなというとこだけど、今更だしな。となると、まずは そうですね、しょうがない。ここは城を一つ気づいた方がいいよね。ここ
まあ、今川との関係を盤石なものにするつもりではいるものの、兵站の確保はやっぱり必要になると思うので、まあ、小さい城でいいので一つ築いておきましょう。でその城が、まあ、最悪敵の手に落ちてもいいように大きな城ではなく小さい城を一つ、美濃太田、美濃白川、美濃白川の方がいいかな。ここにじゃあ一つ城を作りましょう。でそれと同時に軍を動かします。敵の情勢はというとどうだろうな。今今川軍と武田軍が戦っていた戦いは一時的に収束してるな。そうなると兵力的にどうだ、一気に攻め落とす必要があるってことを考えると、桜原城と松倉城あたりを一気に攻め落とせるだけの軍勢を出しましょう。ってなるとまずは出陣する。2万で、あんまり兵站が長すぎると今度は実はその兵糧がね、さっきまで余裕をこいていたものの実はそんなに余裕がないぞということが分かったので、総数は皆どうだろうな、8万規模でなんとか抑えたいかな。さあこの数で桜原城を攻めましょう。問題は本当に武田と先端を開いていいのかどうかっていう自問自答が多少ありますけどね。さあ敵も増援が出てきましたね。数はそれなりだな、やっぱり多いね。ちょっと今の手持ちの軍勢だと、まあ、落とせたとしても結構こう厳しい数になりそうだな。とはいえ今更兵は引けないので増援を出すしかないな。光秀8000で同時に攻めた方が効果的なので内儀城で、名古屋城からは8000、鳴海城から勝家9000、これでいきましょうか。表情を始めます。収支をご確認ください。まあ何としても桜原城と、まあ、できれば内記場2つは取りたいかな。じゃあちょっとここは一気に回線で敵を殲滅していきましょう。そうか、木曽義康隊がいるんだな。その数は4200、まあ、数は多くないのでここは一気に踏みつぶしにかかりましょうか。続け、攻撃が溜まったら一気に敵の本体の兵を減らしにかかりましょう。これで木曽義康隊4000撃破できるはずでしょう。敵城門突破しました。続きなさい。やるとする。
勝ちます。城門を破壊しました。やりますよ。まあ、城門といってもここは陣所ですからね、単なる。まあさすが信玄というところなのかな。おそらくこの先も陣所がすごいいっぱいあると思うんで、その陣所を一つ一つ突破していく感じ。連戦連戦にはなりそうですけどね。ここもやはり陣所か。ただ士気は高いこちらは。そしたら一気に天守を狙って、天守をゼロにしちゃったら勝ちになるんじゃないの。こうやってよし、このパターンでいけばあまり兵力を失わずにどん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 敵を撃破できそうだな。なんか逆にいいかも、この陣所作戦。敵より早く陣所にたどり着きゃいいんでしょ。さあどっちが早いかっていう競争ですよね。これで敵ゼロになったんじゃないの、兵力。これバグだよな、どう考えても。ただなんかある意味ありがたいバグというか、これで武田の兵力をガシガシガシ削れますよね。神速とか持ってるとより良かったのかな。いやこれすごいラッキーだな、マジか。めっちゃくちゃ数減らせるね。報告いたします。でだ、配属面で言うとどこに人が、ああ美濃白川か。ここにそうだな、そしたら末盛城から木村貞光入れときましょう。まあ一人で十分かな、まあ、寝返ったりだけしなければいいよっていうね。で苗木城の方も今合戦中か。苗木城の方はなんとかこれでケリをつけたいけど大丈夫かな。苗木城の方は一気に攻め落としたい。数でいうとこちらが有利ではあるものの、敵は城門が完璧に残ってますからね。城門を蹴散らすところからだな。決戦兵力として義輝の軍勢は残したいし、三井での方がまず城門突破したな。そしたらすぐにでも次の城門に向かってもらいましょう。で勝家の方も大丈夫だね。
よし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 、これでモグラ攻めがいまいちうまく機能してないけど、勝家の軍勢が一気に本丸へと近づいてるね。見せてやろう。まあ多少こちらも兵力を失いつつありますが、それでも内騎城を取る意義の方がでかいので、よしとしましょう。じゃあ最後は追い打ちをかけて一気に決めに行きましょう。必ず勝ちます。引け、敵を全てを込める。我が道を開けよ。我らの意志見せるは今ぞ。力見せてやろう。なんという強さ。退却せよ。生きるのが敵将。捕獲しました。よし、内騎城を取ったら一度軍を返しますか。光秀を返して義輝の軍勢だけ残しましょう。こっちの方は半端ないことになってるな。やっぱり野戦ですね。真田行きたか隊か。続け、まあ侮れないな。お任せください。承知いたしました。そしたら包囲戦に持ち込みたい。よし、これで敵を壊滅させた。やるとするか。ただまだ桜ボラまで遠いね。で星名正敏隊は攻めかかってくる気配はないと。なるほど。だったらこのまま一気に行きたいけど、兵糧が心配だな。表情を始めます。終始をご確認ください。しょうがないな。一度順次兵を補給のために帰らせましょう。かしこまりました。まあそのためにはやっぱこの美濃白川城をまあ用意したのは良かったといえば良かったな。綺麗にこの斧領だけはピーヒャラピーヒャラになってないね。そしたらここも末盛術場から信孝を入れておきますか。待機します。で兵糧が回復したら再び桜ボラに進出。止まれ。お任せください。待機しろ。お任せください。
しました。あなた方はもう終わりですね。なんとか桜ボラを取れればね、一気にその武田攻略の拠点とすることができるんですけどね。ご命令を報告いたします。そうなると築城ができるかどうかだな。もう一つ城、表情を始めます。報告いたします。助太刀いたしますぞ。行くぞ。したらここは大合戦で一気に C を消しにかかるか。信玄が出てきてるんだな。やるとするか。行きます。かかれ、始めようか。せっこめ。この攻め、諦めない。これが戦の作法よ。やるとするか。我が道を阻むなら交渉はせぬぞ。引け。信玄隊が来てるんで、信玄隊はまともにぶつかるのは危険なんで、ちょっと下がりながら戦いましょう。信玄を討ち取れば流れが変わる。いや、信玄隊を撃破したので、これで一気にこの周辺の敵は駆逐したはずだ。それでもまだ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 敵の数はゾロゾロ出てくるね。一旦ここは引くか。ここまでよく奮戦してくれたけど、これ以上は兵力は消耗できないので、一旦兵を引きましょう。まあ、よく信玄の部隊を含め数は減らしたでしょう。それなりに22万、それなりに減らしてくれたので良しとしましょう。で、牧島城から軍勢を、利家刑事の軍勢を出して、これを内騎城に駐留。よしてるは一旦騎城かな。で、承知いたしました。いざ参ろう。はい、というわけでいかがでしたでしょうか。
一旦ここで終わりにしてですね、時間もそれなりになってきましたので、次回この続きをプレイしていきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。